79年前の神戸空襲で亡くなった犠牲者を追悼する合同慰霊祭が今日神戸市内で営まれました。この合同慰霊祭は神戸空襲による被害を後世に伝えようと市民団体神戸空襲を記録する会が開いたもので、今年で53回目を迎えます。太平洋戦争末期の1945年に幾度も繰り返されたアメリカ軍による空襲で、神戸は壊滅的な被害を受けました。空襲では8000人以上が犠牲となったとされ、慰霊祭の会場となった神戸市兵庫区の薬船寺には多くの犠牲者が運ばれました。今日は神戸空襲を体験した90代の男性2人が当時を振り返り、戦争の恐ろしさと平和の尊さを改めて訴えました。周りを見ますと王林の門が飛び散って、それに火がついて、その中に約30人余りの人たちがうつかっておって、あるいはぼやもう遺体が燃えておりました。炎はクッ、何とも言えないね、つぶじかね、もうそれが未だに頭を離れない。その人がどんなふうにして、ね、逃げたのかとか、防空壕が実際にはどうだったのかとか、一つ一つ、あ、そうなんやなっていうのがありますのでね、そういうことを私たちも伝えていきたい。訪れた人たちは境内の慰霊碑に花を手向け、鎮魂の祈りを捧げるとともに平和への決意を新たにしていました。